紀伊半島にこの活発な雨雲が広がってきます。はい、今回はですね、この線状降水帯が発生するような雨の降り方にはならなそうなんですけれども、ざっと強まる時間はありそうなんですよね。地盤がこう緩んでいる状況での中での雨ということになりますので、土砂災害への警戒というのは必要になってくると思います。まだまだこれからが、雨の季節ですけれども、警戒は続けていかなきゃいけないですね。はい、今年はちょっと油断ができなそうでして、というのも金曜日にですね、気象庁がエルニーニョ現象が発生していると見られると発表しました。そうなるとどういうことが起こるかというと、台風が発達しやすくなりまして、本州に接近しやすくなる恐れがあるんです。さらに